ご利用のお客様にはこれをお降りの際、大きく隙間が空いております。転倒事故大変増えておりますので、お足元を十分ご注意ください。240円です。ただですね。
いたします。ありがとうございます。ご搭乗手続きをお済ませのお客様は2階保安検査場